足に対してアプローチしていくんですけど、何を思って、足に対してアプローチしてるかっていうと、ここに書いてるように二足歩行で長く歩くことができる。要するに効率的な、動きになっているかどうか。っていうのと、二本の足で立ち止まることができる。安定しているかどうか。というところが、目指しているところであって、痛みを取るっていうよりも、私はこの機能を改善させるという点で、二足歩行で長く歩くことができる。二本の足で立ち止まることができるっていうところを目指しています。で、結果的には、効率的になってきたりとか、バランスよく立てたりとかするので、痛みの変化は起きてくる方も、たくさんいらっしゃいます。ただそれが全部それで、取れるということではないので、まあ、そこの部分も、しっかり、区別して理解していただけるといいかな。ランジとか、あとしゃがみ込みっていうのは、中足骨の前方部分で見ていきます。しゃがみ込みが、しゃがむのが中足骨前方。前屈で、中足骨の後方と結上骨部分。それと、外側部分。外側縦足部分。という形で、ちょっと行きたいと思います。で、前屈します。で、まあ、こっちの手の動きですね。がどこまで下に来るか。あとは、戻します。もう一回前屈してください。前屈したときに、こういうふうに円を描くんじゃなくて、まっすぐ下に来るようなイメージでできるかどうか。を大切にしてます。徒手で、その中足骨の部分をちょっと持ち上げて評価したりしてもいいんですけど、はじめは直接パッドを貼っちゃった方がいいので、これ1ミリです。1ミリですね。1ミリのパッドを中足骨の幅を超えないように、足の中足骨の幅を超えないように貼っていきます。中足骨のここが前方部分なので、後方部分はこの部分です。ここがさっき結上骨に張ったところなので、これよりも当然ですけど上に来ます。で、2から4の間に張れるようにしていきます。これは中足骨後方です。で、これと次のやつをどっちがいいかをパターンを比べます。はい、座りましょう。今の方がいいか、その1個下、結上骨レベルに張ります。はい、これで前屈します。こっちのが多分硬いと思います。で、もう一回座ります。なので、結上骨レベルの部分に2枚貼ります。中足骨の後方部分に2ミリにしました、今度。1枚、1ミリを2枚貼りました。と、こうやってだいぶ柔らかく、もうすぐもう手がつきそうなところまで来ました。はい。で、多くの人がいい高さになると手がつくぐらいまで行きます。で、しゃがみます。で、右側を見るので、右側にこう移動させます。で、足、測定に体重がかかるように押して、はい、それを押し返しに立ってください。もう一回、思いっきり立ってもらいます。はい、どうぞ。はい、いいですよ。で、今度座っていただいて、中足骨前方に張ってきます。で、右に寄せます。はい、で、立ち上がります。と、さっきより多分かなり強くなってます。もう一回行きましょう。僕も思いっきり押しちゃいます。はい、どうぞ。押せます。で、これを座って、そうそう。はい。これを取ります。中足骨だけもう一回取ってやります。中足骨前方だけ取ります。しゃがんでください。はい、で、右に行ってください。でも、右にこう行けないんですよね、さっきみたいに。乗れる場所が変わっちゃったの。これを押します。はい。これも立てなくなっちゃいます。で、もう一回座ってください。はい。はい、どうぞ。これでもう一回行きます。で、このさっきより多分スムーズに行けてます。で、はい、押します。もう一回。はい、どうぞ。で、感じで強く押せるようになります。はい、OK です。